突破かと思ったらまだあるのか。敵出そうだな。おお、そうきたか。ちょっと待て待て、武器を切り替えてる最中だ。敵は上か。嫌な音がする。まあ、1分耐えろっちゅうのか。ちょっと待ってくれ。止血&回復&ドリンク。よし。なん、クリアスカイ、早く来てくれ。思いのほか敵が多いよ。あと12秒。お、なんだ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 、チョコマカと。よし、本当かよ、まだ生きてるか。よしよし、いいぞいいぞいいぞ。いて、また新しい装備でもいただかないとな。当たってるかな。うわ、また来た。いてててて。いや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 、 VSS を使いたいところだったけど弾がないんだよな。出るか。あれ、そこにもう一人いなかったか。いてててて、あ、いつの間に。あとは仲間が何とかしてくれるでしょう。だいぶ弾が減ってしまった。あ、装備どっから来たし。うん、しょぼい防具だな、みんな。いて、ナイス。いやいや、これ拾ってからまだそんなに経ってないのに、もうこんなボロボロか。とりあえず仲間がやってくれてる。で、このから上に上がれそうにないんだけど、こっちから行けるか。あ、上がれないんだ。いや、突破しちゃおう。Рад видеть тебя, наемник. Случилось теоретически невозможное. Мы все же пробились в самый центр зоны к станции. 銃撃が。Петренко, проверь Баскановую частоту. ストロックだ。
精神防護を無効化しろ。はいはいはい。あ、ストロップに発砲する電磁ライフルで。荷物が電磁ライフル、あ、今持たされてるこれか。オッケー、ちょっと、おっと、じゃあストロップを追いかけてこのライフルで撃てばいいと。だだだだだ、でいろいろ渡されたみたいだけど、ちょっとこれも弾ないし、いらないもの全部捨てよう。よし、じゃあちょっとライフルは取っておこう。でこれはまた空間アノマリーを通って、あ、こういう感じか。これは前作と同じ現場だね。あ、なんだこれ、なんだこのレキクル。あ、めっちゃ見にくいけど、あ、めっちゃ強いこれ。 OK、 今画面の右上に出てたのはストロックの体力かな。後ろからも湧くんかい。あ、これヘッドなら秒殺だ。ここからストロックは狙えないよ。ああ、まだ湧く。いてててて。あ、どこ？あ、いた。オッケー。ここから撃てるところにいるか、ストロック。どこにいる？わからんな、ちょっと。いや、先行こう。パイプラインに通じるテレポートを見つけろ。あれはストロックなのか。外した。お、食らってる。よし、いるな、あそこに。とっとっと、待って。あ、今敵が湧いたんじゃないのか。よし、食らってるけど、よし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 。あー、見えないとこに行かれたな。さっき進もう。おお、あった。また敵が多い。三段重回。画面がめっちゃ揺れる。オッケーオッケーオッケー。ストロックはどこ行った？ちょっと見えないな。ちょっと銃撃戦をやってるところを覗いてみればいいか。わかんない。あー、あかん。待て、後ろかい。あー、弾が持ってない。頭一発で。なんかこれ急に弾が増えたり減ったりしてんのは何なんだ、仕様なのか。あー、もうちょっと敵の数がまずい。逃げよう。あー、まだ湧くで、グレが。この先か、ストロップは。暗くて見えない。視界がグワングワンする。OK、 さっきのプラズマライフルみたいのちょっとね、連射できないからしっかり狙わんと。
待て、あ、普通の兵士にはあんまり効かないのか。オッケー、どこ行った。あ、いた。待て、あ、待って、敵来る。今ストロック追いかけてるんじゃ。よし、どこ行った。いた、食らってる。あと少し。で、揺れてる。あ、やったか。何？終わった最後のはエミッションがみんなを襲ったっていう感じなのか。なんか前作のエンドを、なんだろう、完全否定してまた違うエンドみたいな形になったけど、え、主人公はどうなったんだろう。このエミッションで壊滅。別に前作のエンディングを否定してるわけではないか。それであのトラックに記憶を失ったストロック乗せられて、でゾーンに放棄されて、で見知らぬのストーカーに記憶喪失になったストロックを発見してシドロビッチの元に連れ帰ってきたっていうのが、あの一作目の冒頭部分か。でこれでクリアスカイがもう全滅したっていうなら、存在していない、前作で存在していないっていうことになるし、まあでも結局前作でストロック、まあ、再び記憶を取り戻して原発に向かってるんだけども、はい、投げっぱなしな感じなエンディングだったけど、クリアスカイはこれにて終了。あんまりショップとかあの前作ほど、なんだろう、街が少なかったっていうか、街に寄る機会がなかったっていうところか。だからあんまり、なんだろう、娯楽要素とかショップとかで買い物することも少なかったんだけど、三部作、三作のうちの最後の作品、コールオブプリピャッチというものがあるので、次回は、そっちの作品を、現状発売しているストーカーシリーズでは最後の作品なんだけど、それをやっていこうと思います。あ、つまりは、あの、シャドウ・オブ・チェルノブイリの前日談としてはこういうストーリー展開がありましたということで、これにてストロックの物語はもうほぼ完結かな。次回作3作目はどういう主人公でどういうストーリー展開になってるのかわからないんだけど、そっちの作品と、あと言いそびれたけど、2021年以降にまた新作のストーカーが出るらしいので、そっちも発売したらやっていこうと思います。じゃあクリアスカイは、今回までで実況終わります。はい、ご視聴ありがとうございました。